注意ください。左しじゃないでしょ。そんな人こそ人生笑ってほしいから。土地購入から物件管理までトータルサポート。新しい不動産経営をあなたとモダン調で若い人が始めています。次は石浜の町ネットカフェフリースペース浜の町店入り口です。次止まります。発車します。場内信号ポイントのレイ左に曲がる。西浜町です。じゃあ